動画をご視聴の皆さん、こんにちは、ゆうです。今回はバイナリーホスピタルと、ボリューム3ということでね、ノウハウを相場に適用させるという話題についてお話をしていこうかなと思います。で、前回までは、どっちかというと初心者向け、ですね。具体的にテクニカルとは何かっていう部分とか、ファンダメンタルズ分析ってどんな分析方法なのかとか、そういったところについて、基本的なところについてお話しさせていただきました。で、前回は特にそのインジケーターをね、どう使っていくか、インジケーターをどう理解していくか、で、理解したらどのように使っていくのか、で、それをバックテストしていきましょうみたいなお話だったんですけども、今回はそのインジケーターじゃなくて、具体的にその今使ってるノウハウ自体を相場にどう適用させるか、っていうところについてお話しさせていただけたらなと思ってます。なので今、シグナル系なんか使ってる人、でもいいし、シグナルじゃなくて自分で裁量やってる人でもいいです。自分のノウハウであれば何でもいいんですけども、今あるノウハウ自体の勝率をね、10% ぐらいは上げられるかなと。これをやるだけで。と思います。少なくとも 5% 上がるんじゃないかなと思っています。で、具体的にお話ししていくんですけども、まずステップがあります、ステップが。で、このステップを確実にやっていくことによって、だいぶ、自分の勝率がね、どんどん上がっていって、負けを減らしていくということができるかなと。で、何が重要かっていうと、そのボリューム3で強く言うのは、エントリーすることが重要ではないってことなんですよね。エントリーすることが重要ではない。負けることを減らすことが重要だよというところなので、そこに、注目して、聞いていただければなと思います。で、まずステップ1、シグナルはその逆張りなのか順張りなのかですね、どっちなのかっていうところ、もう逆張りであればその相場の見方も違ってくるし、順張りであればそのラインの見方っていうのも変わってくるし、で、5分なのか1分なのかでも変わってきます。で、1分取引でもその MTF 分析は全然できるんですけど、割としてない人多くて、1分なら1分足だけ見てるよっていう人がいるんですけども、その15秒とか30秒足っていうのを見ることによってまた勝率って変えられるよというところもあるんで、そこについてお話ししていきます。で、ステップ2、どんな時間にシグナルが良くなるのか。要は、サインが出やすい時間って何時なのかなというところです。日本時間なのか、ロンドン時間なのか、ニューヨーク時間なのか。これどれなのかなっていうところです。で、ステップ3、勝ってる時負けてる時の冷やしは陽線なのか、陰線なのか。これも割と重要。で、ステップ4、シグナルが出る時の MA の角度に注目と。で、MA に関しては、単純移動平均線ですね。に関しては、だいたい100日移動平均線ぐらいの長期がグッドだよと。できればシグナルツールのロジックを、その販売者の方に聞いていただきたいなと思っていて、そのロジックを知らないでやるのと、前回もお話ししましたね、これ。ロジックを知らないでやるのと知ってやるのではまるで違うよと。マネーマネジメントの部分も変わってくるし、いわゆるメンタル管理も変わってくるよと。だからバックテストイコール全てが繋がってくるものがあるよっていうところをお話ししたんですけども、これ改めてね、その販売者の人に聞いてほしいなと思ってます。で、結構ね、その知らずにやってる人がいるので、結局このステップ1から4まであるんですけども、この4を行ったところでもね、ロジック知ってるか知ってないかでも全然変わってきます。でもしくは、ロジックを公開してくれないパターンってあると思うんですけども、その公開してくれないパターンの時は、見つけるしかなくて、ストキャス使ってんのか、大体ね、ストキャス使ってるか、RSI 使ってるか、ADX 使ってるか、CCI 使ってるか、RCI 使ってるか、ボリンジャーバンド使ってるか、あとなんだろう、ATR かな ?ATR 使ってる、フラクタル使ってるか、あとなんだろう、ハイローバンドかなハイローバンド使ってる。その辺かなが多分メインになってくると思います。で、これどれか当てはめれば大体はまるんで、類似したもの、ここで鳴ってんなっていうのを見つけてみるといいですね。で、そこで自分でアローを出して、バックテスト取ってみるっていうのが非常にいいかなと思います。で、こんなこと言ってもね、わかんないと思うんで、実際にチャートで説明します。まずですね、そのシグナルは逆張りなのかどうかっていうのをちゃんと見極めてほしくて、例えばね、ライン引きましょうか、先に。ちょっと待ってくださいね。これでアプリが起動したかな。
はい、ライン、バーっと引いてみて。例えば、ハイローバンドのノウハウとかだったら、こことか、ハイローバンドっていうのは、例えば50本から、だいたい30本ぐらいかな。30本ぐらい分の平均の、その高値安値っていうのをラインで引いてくれるんですよ。なんで、30本分だと、ここかな。こことここですね。こことここがあると思うんですけども、これにまたタッチした時点でシグナルが鳴るんですよ。なんでギリギリタッチしてるかな、これ。もしかしたらこれエントリーサインになってるかも。で、次足エントリーみたいな感じですね。で、陽線引いてるんで、勝ちみたいな。でもここをタッチして割っちゃってるので、ここもエントリーですけども負けみたいな感じですね。なんで、そのハイローバンドの可能性はそういうの場合は高い。で、これは逆張りになりますね。で、逆にハイローバンド突き破ってから、次、陰線っていうか、ローっていう風に予測した場合は、順張りになりますと。で、順張りなのか逆張りなのかでも、全然、勝率変わってくると思うし、どういうところでエントリーしてるかっていう意味合いでは、実験する内容、要は MA の角度とか、の重視する部分っていうのが変わってきます。なので、まず逆張りか順張りなのかっていうのを、まず自分のノウハウがどっちかっていうのを知ってほしいなと、思ってます。で、シグナルがあとその良くなる時間っていうのをちゃんと確認してほしい理由は、ボラですね。ボラ。ATR、出来高でもいいですね。出来高やると、これがいわゆるその取引高になるんですけども、こういうのが、要はゲージが高い方が、勝ちやすいのか、低い方が勝ちやすいのか、っていうのを見極めてほしいです。だから、そのロンドンだと、かなりここの線がすごい大きいわけですね。今だと、今シンガポール時間なので、日本で言うと今20時3分なんですけども、ロンドンタイムですね。は、比較的にちょっとボラが大きくありません。今の5分足見てるとね、そこまで大きくないんですよ。で、少し遡ってみて、ると、意外と日本時間の方がボリュームは出てる。ロンドンより出てる。でも、ロンドン今日勝ってるなっていう日は、前日を見たときに日本時間と同じボラ、要は出来高であったときに、そっちの方が勝ってるってなれば当然だけども、出来高が少ない方の方が、自分のノウハウは勝てるっていうことが分析できます。特徴を何らか見つけるといいですね。出来高。または、何でもいいな。何でもいいですよね。ATR とかにしましょうか、じゃあ。ATR。これは一つの出来高みたいなものですね。取引高がどれぐらいあるのかっていうのを平均出してくれるものになります。なので、ここの数値に注目してほしいですね。ドル円だったら 0.03、今現在は。なんで、ピークに比べたらちょっと低いですよね。ピークが 0.8 かな。で、今現在は 0.3 ぐらい。で、ここら辺の 0.5 から 0.8 の間はよく勝ってるなとか、いう風にこう分析することができます。これをずっと遡ってみて、振り返ってみると、なるほどと。0.5 以上の時は、いわゆるここの数字ですね。見えます？ここに数字が出るの。ここの数字がいくつかっていうところですね。いくつの時は勝ちやすいのか、いくつからいくつの幅の時は勝ちやすいのか。っていうことをこう見ていくといいですね。例えばこういう低い時、これは 0.3 ですね。0.3 ぐらいの上昇トレンドの時は弱いとか、下降トレンドの時は弱いとか。要はこれ多分、ボリンジャーバンドつけたら多分バンドウォークしてる状態なんですよ。これとかも3シグマ突き抜け。で、ちょっと戻ってからもう一回2シグマタッチしてる状態かな、多分。で、上昇。で、A の作りながら、しっかりこう、上昇してくれてると。で、多分ここで言うとストキャスト RSI がダイバージェンスしてるので、未来予測として次の上がってきたところは下降すると予測できますと。じゃあ何がいいんだろうってなったら、じゃあストキャストか RSI のダイバーも組み合わせてみたら自分のシグナルと順張りははまりやすいとかね。そういうことも分析できたりしますと。こういう見方をインジケーター入れることによってできると。なんで自分のシグナルプラスアルファ何かインジケーターを追加したりとか、そういったことをすることによっても、一つの参考、インジケーターって言えないですけどね、ATR とか出来高とか。あんま言えないですけど、一つの指標としてはいいんじゃないかなと、思ってます。で、時間とかね、時間別で本当は見てほしいんですよ。今のロンドン時間の方がいいのか、日本時間の方がいいのか、どっちが勝率高いのか。
で、もう一つの分析方法は、日足ですね。日足。日足の平均値を見てほしいんですよ。例えば、1週間ぐらいにしましょうか。1、2、3、4、5、6、7。ここ7本分が、だいたい1日あたりの平均値を出すんですね、ここで。80。80足す14かな。80足す14足す80足す60足す70足す70かな足す70。で、これを割った時の平均値ですね。日足の平均値。要は上下する幅、ボックスレンジですね。ボックスレンジの幅がどれぐらいのピップスの時は自分が勝ちやすいのかっていうことも、一つ分析になります。特にね、逆張り系のノウハウっていうのはこのレンジ期間とそのレンジ幅、ボックスレンジの幅を平均値に出すことによって、例えばなんですけども、ここら辺とか超わかりやすいんですよ。ここら辺からいきなり大陽線、大陰線引き始めてるんですね、ここ。でここのボラって全然なくて、50、55、50、これは80。ちっちゃいですね。40ないですね。40ない。80、40。まあ、ここら辺平均見ると600ぐらいなんですよ。で、次見ていきましょう。ここら辺。60、40。大きいですね。90、70。120かな ?120 ぐらい。で、ここの相場とここの相場って明らかに違うの分かりますよね。で、平均値出したら当然だけども、ここから徐々に膨らみ始めてます。ということは自分のシグナルがハマりやすい相場になり始めてるのか、ハマりにくい相場になってるのかっていうのは、少しの変化でも分かるんですね。7日間の平均値だけでもいいんですよ。まあ、5日じゃちょっと短いかな。1週間ぐらいは欲しいかな、せめて。で、この平均値がいくら以上になった場合は、やっぱ負けやすいとか、勝ちやすいとか、そういうのも結構影響してきます。特に周期系のノウハウとか、逆張りの売られすぎ買われすぎ系のノウハウっていうのは、この日足を参考にすると非常に、一つの武器になるかなと。バックテスト取るときもすごいやりやすいですよね。1週間の例えばドル円のボックスレンジが90以下になった場合はエントリーしないっていうのでバックテスト取るとか。そうすると意外と勝率が高くなったり、もしかしたら下がるかもしれない。ということは90以上にしてみようと。もちろんエントリーチャンスは削れます。たくさん。たくさん削れるんだけども勝率が 65% のノウハウだったらめちゃくちゃお金増えますよね。だから僕は最初にお話ししました。負けることを減らすことが重要なんですよ。エントリーポイントを増やすことが目的ではなくてバイナリーオプションって、負けることをいかに減らしていくかっていうことは課題。勝つことが重要じゃないんですよ。勝つことって絶対できて、だってどうやったって2分の1にゲームになるんだから適当にやったってね、極論だけど。極論ね。ってことはその2分の1の負けを減らすから勝率 70%、80% に上がっていくわけですよ。無理やりエントリーしなくてもいいし、負けを減らすことによって勝率って自然と上がってくると。だから勝ちを増やすから勝率が上がるんじゃなくて、負けを減らすから勝率が上がるっていう思考。だからみんなね、その患者さんたちは、言えばエントリーポイントをどうにかこの足の中で探そうとするんですよ。精一杯ね。どっかないかなと。どっかないかな。なおさらね、自分の市場をね、相場にね、持ち込むんですよ。今日負けてるからできるだけエントリーしたいとか、昨日負けたから今日は勝ってほしいとか願い始めるんですね。で、相場はそんな優しくないです。相場は自分の感情なんか一切影響してこない。だから確率のもと僕らは戦っていかなければいけないと考えたときに、まあ自分の感情を持ってきたらアウトだよね、まず。だからその中でもじゃあどうやったら勝てるかって言ったらもう負けることを減らすと。1日ノーエントリーでもいいんです、裁量は。極論ね。ノーエントリーでもいい。2日に1回でもいいし、1日ね、そもそも例えば30回とか40回あるノウハウとかだったら、本当にね、これ3回ぐらいに減らした方がいい。だからその3回を、3勝1敗を毎日繰り返していけばいいんですよ。だから勝率 66% を毎日増やして、やっていければいい。それでいいんです。だから通貨も、全通貨見ていても、いいんですけども、エントリーする通貨だけは決めておくとかね。これが俺は得意だからとか、これが非常に相場として見やすいからとか、自分のノウハウがハマりやすいからとか、
いうのが一番ベスト。で、シグナル系でもちょっと気をつけなければいけない注意点が一個だけあって、例えばドル円だけ勝てる、ユーロドルだけ勝てる、ポンドルだけ勝てるとか、なんでもいいんですけども、一つの通貨しか勝てない通貨だ、シグナルだったら、それは捨てた方がいいです。本当に極論 RSI30、70だけでやった方が、勝てます。はい。それでもバックテストね、51%、2% ぐらい出るんで、損益分岐は下回ってるものの、それぐらいあるんですね。もちろん今の相場とかだったらね、ちょっと厳しいかもしれないですけども、確定足ベースで取るとね。プラスアルファで何か入れてあげるだけで 50% 前後になってくるので、あとは負けを減らす作業だけで十分ですね。ということをすればいいと。だから無理にね、エントリーすることをこの中でわざわざやらなくていいんだよと。負けを減らしましょうということですね。で、最後に、いわゆる、ムービングアベレージ。で、これを100で入れると。わかりやすく白としましょうか。ライン太くしますね。で、これ。いわゆる今これ100日移動平均線なんですけども、例えばこの角度が何度だったらいいのか。何度っていうのはこれ後で計算式自分で作って、インジケーター作って角度出すとここら辺で自分で出すことができます。スロープ何度みたいなね、のができるんで、何度の時は勝ちやすいのか。例えば、5分足取引をされている方は1時間足で、傾斜何度、下に傾斜マイナス何度だった場合は、勝ちやすいとか、負けやすいとか、いうのがいいですね。時間足が一番安定します、傾斜は。なんで時間足で見ると一番いいですね。5分足でいう1000何日足にな移動平均線になるのかな。っていう感じで見れていくと、またこれも勝ちやすいですね。上昇トレンドに向かっている最中だよと、下降から折り返した時点で5分足には見えるんだけど、1時間足だと下降トレンドというところがあるんで、あくまでやっぱりプライマリーを重視した方がいいので、1時間足をまず見ると。1時間足の傾斜が何度だったか。要はこれはローが勝ちやすい相場だったら、完全に自分のそのノウハウ自体は、トレンドに沿ったノウハウの方が強いということが分かれば、もうこの傾斜が例えば何度、マイナス何度になった時点で、もうハイエントリーはしないっていうルールにするだけで負けってすごく減らせるわけじゃないですか。これはもちろんエントリー回数、ハイが全部削れるわけですから、大体ね、1日40回ぐらいあるノウハウだったら、多分23の17とか、逆かな、17の23とか、それぐらいの割合になると思うんですけども、そうなった時にね、いわゆる片方だけを取りに行くっていうことをするってことですね。それだけでも十分勝率が高い。もしかしたらね、それがはまらない可能性もあります。その時間足で、下降トレンドなんだけども、実はこの反発のハイの方が強かったりとか、それは何のノウハウを使ってるかによって全然違うのでね、話は変わってくるんですけども、そういう風にルールを決めることによって、その自分のロジックプラスアルファ、それができれば、十分勝率が上がるよということです。で、これでバックテスト取ると一番いいんですね。例えば、ストキャスにしましょうか。前回お話ししたので、ストキャス533にしましょう。ストキャスの533を入れますと。シルエッター。ストキャス入れます。533、533ですね。はい。入れますと。じゃあ、ゴールデンクロス、デッドクロスを狙っていきます。ってことは20、80ですね。で80になった時の、5分足で80。難しいな。ここにしますか。ここにしましょう。もうちょいトレンドがいいか。トレンドに入り始めたあたり、ここの足からかな。に入ったとしましょう。で、時間足は下降トレンドだから、まだ全然下降トレンドですね。だから、陰線引くだろうと予測をしたけども、月足上昇。負けました。ってなったら、パッと見ね、これはいっぱい分析したと前提に考えてくださいね。なったら、この足は別に単純移動平均線はあまり影響してないということが分かったと。ってことは、日足を見てみようと。日足でボラがどれぐらいか。ここのレンジの方が勝ってたな。ここだと負けてる。ってことは平均が、ボックスレンジの幅が80ピプス以上であれば危険だというところから、じゃあ、平均値が上がってきたから今日はトレードをやめちゃおうと。で、目視でバックテストでもいいですね。できない人は目視でバックテストしてたら、トータル今日負けてた。なるほど、やっぱりそうだったんだっていう風な分析。
で、これを、もしかしたらそうなのかもしれないと思って、すべてバックテスト取って、外注化してね、バックテスト取っていくとか、するといい。で、さらに言うと、もっと簡単な方法。これは少しね、インディケーター入れたりとか、少し参考にする指標っていうのがね、難しかったりする場合は、前足のヒゲだけでもいいです。例えば、ここら辺にしましょう。ここでエントリーするとしましょうか、じゃあ、仮に。これは、すごく下降トレンドになり始めてるという状況で、一個だけ反発してるんですけども、これは前足ヒゲがなかったから、プラスアルファ自分の今の確定足がヒゲがなかったからエントリー。逆に、ヒゲがあるところでエントリーでもいいですね。こことかそうかな。上髭を引いたから次は陰線引く可能性が高いと思ってエントリー。っていう風に、前足が髭があるかないか、あとは髭のパーセントテージですね。今のその、前足の髭が実体に対して何パーセント髭を引いたかっていうのも一つのバックテストの参考になります。まあこれちょっとね、かなり上級者になっちゃうかも。髭に関しては。とか。こういう風に見方ができます。これも上髭引いたから次足は陰線引く可能性高いとか。ここら辺もう坊主ばっかりですね、ローソク足が。ここら辺とかにしましょうか。少し下がりつつもちゃんとレンジを作って、サイクル作ってくれてるところ。で、まあ、髭、つけてるので、まあこれは、下髭のパーセントテージ 20% 以上実体に対してつけたから次足は陽線引く確率が高いということでエントリーみたいな感じですね。で、自分のシグナルが鳴ってて、ここでシグナルが鳴ってたとしましょう。タラーンと、ここでヒゲ、エントリーサインが鳴ってたよと。そしたら前足ヒゲ引いてたと。あ、やっぱヒゲ引いてる方が勝ちやすいなと。で、逆にですね。これが、これもじゃあサインになってました。もう一つ。ここもじゃあサインになってましたと。した時にヒゲは引いてる。でも負けてる。なぜかっていうと、ヒゲのパーセントテージが 50% 以上。要はもうすでに反発しきっちゃってる状態。反発のし始めの 20% じゃなくて、もう 50% も反発してしまったときは、次足陰線引く確率が高い。こっちかサイン。ってことは、ちょっと危険だなというところからエントリーに行けたら、あ、やっぱり陰線という風な見方もできます。まあ、逆張りはね、非常に重要ですから、そのヒゲのパーセントテージを見るだけでもね、全く違ってくるということです。という風に、自分のインジケーターシグナルを入れるプラスアルファ、ヒゲだったり、日足の平均値とか、単純移動平均線の角度だったりとか、相場のボラティリティ、出来高とか、平均値、出来高のっていう風に入れるだけでもこんだけ分析ができるんですね。だから自分がそのノウハウを使っていて、どんなノウハウを使ってるかっていうのを知った上で、さらに負けを減らすということを課題にして、もう少し相場を見ていただきたいなと。そうすることによって、ただただシグナルに従うんじゃなくて、なんでこれが勝ったのか負けたのかっていう理屈すらも分かってきます。で、これをさらにバックテスト取ることによって、数値化することができます。で、数値化することができたら改善することができます。昨日というか前回のお話でも言いましたよね。PDCA を回すというところにこれを当てはめていくっていうことをすると、非常に勝ちやすくなりますよというところです。はい。で、最後に、その1分足の取引をされている方というのがいらっしゃいます。1分、要は30秒のターボとか、1分足の取引をされている方は、MA とか、その日足の平均値って、まあ有効にならないです。なぜかっていうと、もう足が短すぎて、参考にならない。どっちにぶれるかっていうのがもうほぼ全くわからないので、そういう時は何をするかって言ったら、15秒の足を作るんです。これオフラインチャートって言います。オフラインチャートって言ってね、これ15秒で足ができるんですよ。今、ちょっと次足出るまで待ちますね。15秒のカウントをします。15秒なんでもう激しいですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、
13、14、15。ちょっと早かったかな。はい、足が出ます。っていう風に15秒ごとにこう足が出るオフラインチャートって言います。これね、オフラインチャート15秒とかで出すと、インジケーターが押してて、それ入れればできるようになるんで、もうググっていただいてね、自分でオフラインチャートを作ってみてください。で、例えばね、1分足を見ますと、1分足を見たときに、例えば、多いノウハウだとなんだろうな、1分足。逆張りだと、ADX とか、あとは VLDMI とかかな。この辺かななんか入れてみましょうか、じゃあ。インジケーター。まあ、ストキャスはないだろうな。まあ、ボリンジャーとかかな。じゃあボリンジャーにしましょう。まあ、いいや。シグマタッチした時とかね。で、この15秒足作ったものに対してもボリンジャーバンドが入れられます。はいと。いう風にしたときに、例えばここは2シグマ突き抜けたから次足陰線引くと、いうところで、これの15秒の時ってどうなってたかっていうと、3分前なんで、もう足わかんねえな。ここだね。ここだね。ここで次足陰線引いてるという感じになってますね。はい。なんで、窓開いてるとか、まあ、あんまり窓は参考にならないですけども、ちょっとボリンジャーバンド1分もちゃんと30秒も大幅に突き抜けてしまってるというところでローエントリーとか。だからその1分だけ単体の足で見るんじゃなくて15秒の足の動きも見るとより勝率が上がりやすくなります。1分の方はね。もちろんこれ15秒は短すぎるので、これは30秒とかにしてもいいですよ。何でもいいんですけども、今1分タッチしましたね。2シグマ。で、突き抜けてます。ってことは次は陰線引く確率が高い。っていうかもうここでエントリーしてもよかったですね。例えば、2シグマ以内に入る確率を信じるならば、バックテストなんでまずやめてくださいね。これは適当に言った感じなので。はい、陰線引いだから勝ちですね。みたいな感じです。で、なんでかって言ったら15秒足に、何々があって、こういう根拠があったから1分でも、こういう根拠があったと。なんで1個2個、プラス2個の根拠があったため、エントリーしましたみたいな。で、結果勝った。じゃあこれもバックテスト取ってみようなったら、まあちょっとね、15秒のヒストリカルデータを取るのがちょっと大変なので、まあこれをずっとつけっぱにしてね、なんとかこう分析していくしかないです。MT4 にこう貯蓄されていくんですよ、このデータって。なのでパソコンでね、ずっとこうオフラインチャートを開きっぱにしないとデータが蓄積されないんですけども、まあ公開してるとこはありますよ。その証券会社の方で、取得して、15秒にして取ることもできるんですけども、まああんまりないので、自分で MT4 で貯めて、しっかりやっていけばいいかなと。何ヶ月か経ったらね、すごいいいものになっていくので、で、自分でボリンジャーバンド入れたりとか、まあ何か入れて、試してみてもいいし、まあ僕はあんまインジケーター使わないのでね、わざわざこんなの入れなくてもいいんですけども、まあそういう風に1分取引されてる方も1分だけ見るんじゃなくて、15秒も見て、15秒で実は何か危険なシグナルが出てたとなったら、実は負けが避けられてたとか、そういった分析をすることもできますと。なんで根拠は目の前のその1分だけじゃなくてね、オフラインチャートだけでも、オフラインチャートから見ることもできる。様々な見方があるよということですね。まあ逆に5分から試食できることもあるかもしれないですけども、まあ1分なんでね、1分足のノウハウってそもそも僕大嫌いなんでやらないんで、って感じですけど。やらない方が僕は推奨してますけど、まあ1分が好きな人もね、いらっしゃると思うので、一応ね、こういった分析方法もあるよということです。はい。ということで、たくさんお話ししたんですけどもね、また長くなりましたね。まあ、総まとめというところで、まずね、自分のノウハウを理解することで負けを減らせるよということですね。勝つポイントを増やすのではなくて負けるポイントを減らしていきましょう。エントリーすることが正しいのではなくて負けないことが大事。勝つ回数を増やすことは難しいが、負けを減らすことは勝つことを増やすよりも簡単であるということを理解しましょう。だってエントリーしないだけで勝率上がるんだから、もう 100% でしょ。まあ、0% とも言えるし 100% とも言えるけど。はい。ということでね、無理にエントリーをしないということ。今シグナルを持ってる人は、シグナルが鳴ったからそのままエントリーするって、もう何も考えてないと一緒だからね。何も考えてないってことは、もうそのシグナルを信じてる、その買った人を信じてる、その人がね、バックテストの結果も出してないのに普通に信じてるんだから、もう頭いっちゃってますよね。まあ、前回もお話ししてますけど。何をしてるんだと。宗教でお祈りしなさいって言われて、ずっとお祈りしてるのと一緒ですよ。で
でも何のために祈ってるかって分からなかったら、祈ってても意味ないでしょっていう話。何のために祈って、ね、何のためにやってんのかってこと分かんなきゃいけないし。で、それが意味あったことだったら、ああ、そういう意味だったんだなっていうふうに思ったりするし、なんか宗教のなんかよく分かんない例えになっちゃったけど、まあそういうことです。考えないとダメよってこと。自分で。ただシグナルもらって考えないで、チャートを見るんじゃなくてね、エントリーポイントを見るんじゃなくて、なんでこれが勝って、なんでここでエントリーしたのか、でどんな時に勝ちやすいのか、どんな時に負けやすいのかっていうのを今踏まえた事例でね、お話ししていくといいと。まあ、いっぱいたくさんお話ししましたね。日足のこともお話ししたし、MA のスロープ、ヒゲ、前足のヒゲ、その実体のヒゲ、で、それのパーセントテージ、平均のポラ、ATR、たくさんのことをお話ししました。これ今お話ししただけでも今の自分のロジックプラスアルファで十二分こう相場に活かしていくことができるので、ぜひぜひ参考にしていただきたいなと思っています。だから負けを減らすこと、無理にエントリーしないこと、エントリーして勝つことが偉いことではないということです。3勝1敗を毎日繰り返すだけで十分お金が増える。66% ですからね。66% が毎日、じゃあ20日間あったとしましょう。で、2回分の利益5000円ベッドだったら8800円、引く5000円、3300円かける20日、6万円増えますね。6万ちょっとかな ?7 万円ぐらいかな。ボーナス込みだと7万円ちょっとかな増えるんですよ。そしたら10万円の元金が7万円になるんですよ。これだけで。3勝1敗だけで毎日。って考えたら何回もエントリーしてるのバカらしくないですかね。30、40回シグナルになってそれがずっとエントリーしてたら疲れるだけだし、勝てるポイントをドンピシャで見つけるだけで僕はいいと思ってます。しかも3勝1敗ってことは4回やるうち1回負けていいんだから。別になんかそんな難しい話をしてるわけじゃないと僕は思ってますし、66% で言えば、10回やったら3回負けていいだし、3回負けるんだから。はい。っていう理屈で考えていくと、さほどね、月利 50%、60%、70% って、非現実的世界ではないと。ただ 50% を作るっていうのはちょっと、50% じゃない、60% を作るっていうのは非常に難しいことでもあるという話を、ボリューム1と2でしてるんでね。こういう風な対策をすることによって負けを減らせるんだよということです。はい。ということで、ちょっと長くなってしまったんですけども、今自分が活用しているノウハウプラスアルファでちょっと実験してみてください。で、第4、ボリューム4ということで、パワーレンジを理解する通貨の力というところで、通貨ペアですね。通貨ペアでどんな通貨が危険なのかっていうふうに察知して、今日入る通貨を決めたり、今日入らない通貨を決めたりということをすることによって、また勝率も上げられるよと。裁量要素が非常に強いんですけどもね、そういったところをお話ししていこうと思います。ということで、本日の動画は以上になります。バイバイ。